ブルーファンフラワーは線上に広がる花の形から名前がつきました。花言葉は祝杯をあげる、あふれる可能性。苗の植え付けは4月から5月に行います。花の盛りの時期は株が花で覆われます。日当たりの良い環境を好みます。夏の暑さには比較的よく耐えますが、真夏の西日は苦手です。冬は霜に当たらないように軒下に移すか、または室内に取り込みます。鉢植えは土の表面が乾いてからたっぷりと水を与えましょう。市販の草花用の培養土か、赤玉土小粒、腐葉土、パーライトの6対3対1で配合した土などを用いましょう。植え付け時に元肥として緩効性化成肥料を用土に混ぜておきます。加えて追肥として開花期間には液体肥料を10日に1回の割合で施します。過湿に弱いので注意しましょう。開花時期が長く育てやすいブルーファンフラワー、茎が這うように伸びるのでハンギングにしても花がとても美しく映えます。